皆さんこんにちは。甲子園総合会計事務所代表下園です。本日は融資条件の、建前と本音と題しまして、ある事例をもとにご説明したいなっていうふうに思います。で、先日こんな質問がありました。新創業融資、日本政策金融公庫なんですけれども、これが出しているパンフレット、ホームページでも同じこと書いてあるんですが、それによると、自己資金が10分の1と書いてあって、で例えば100万持っていたら900万借りれるんですかっていう質問がありました。確かにパンフレットを見ると自己資金が10分の1ということは、全体の資金が1000万だったら自分のお金は100万でいいっていうことなんですよね。それを裏返せば9倍借りれるっていうことなんですけれども、それでいいのかなっていうふうに誰もが思うと思うんですけれども、で少しだけ新創業融資の条件を確認しましょう。で、このあたりはいいんですけれども、お客さんが言われていたのはここですよね。自己資金要件が10分の1、それともう一個、大きな話なんですけれども、金額は3000万円までっていうふうになっています。これを正面から考えると、例えば自己資金が300万円持っていたら9倍やから270万、もう3000万までもう少し、例えば500万持っていたら9倍だから4500万円、ということは4500万円は枠がないので、でも500万持ってたら300万借りれるんじゃないかなみたいなことを思うと思うんですけれども、そうはいかないっていうところです。で、まず一つ覚えておいてほしいのは、新創業融資においては基本的に金額は1000万円までというふうに思ってください。これは、2つ理由があるんですけれども、大きな理由は、支店決済、要は融資を申し込むのは各支店なんですけれども、その支店で意思決定できるのが1000万円までだからです。例えば1500万円申し込むってなると、支店と本社みたいな形で、全国的な組織に審査を回さないといけないので、それは支店の人にとってはめんどくさいっていうのもあります。なので1000万円までっていうところなんですけれども、それともう一つ、これかなり実務的な話なんですけれども、仮に初めて事業する人に3000万円渡してほんまにうまいこといくんかっていうのもあります。なので日本政策金融公庫に来られるようなビジネスを始めたいっていう人であれば、このぐらいから始めるのがいいんじゃないですかっていう一つの目安にもなっているのかなっていうふうに思います。で、もう一つ、この自己資金の要件なんですけれども、10分の1以下、10分の1以上って書いてあるんですけれども、実際問題としては3分の1以上ぐらいが一つの目安になるのかなっていうふうに思います。で、3分の1以上っていうのを、ちょっと分かりづらいので、掛け算にすると、2.3 倍ぐらいかなっていうふうになります。100万持ってたら230万。200万持ってたら450万とか460万ぐらい。融資できます。これはそんなに難しいことじゃないです。で、なぜこうなるのかっていうと、あまりにも借り入れが大きすぎたら、もしうまくいくこといかない場合、もしというか基本うまいこといかないっていう前提で考えた方がいいと思うんですけれども、そうなった場合借金がすごい残って苦しい目に遭うっていうのは、その公庫の人も身に染みて分かっているので、なのでこの辺りが一つのラインで、自己資金と負債のバランスなんかを考えているのかなとも取れます。で、新創業融資の申し込みの局面だけでも、こういうふうな形で実際の表示しているものと現実的なラインっていうのが違ったりするします。で、これはほんの一例で、まだまだいろんなところで、
実際こうなんだけれども、金融機関的にはこうだよねっていうのがたくさんあります。そういうのを、まあ、ブログやセミナーなどでお伝えしますので、また見ていただければなというふうに思います。今日は以上です。またよろしくお願いします。